さあ、田中変わりましたけど、はい、一応今回奥さん優勝と、はい、優勝と確か前回は優勝したら、うん、優勝した方がプレゼントを、なんか矛盾してるよねそれね、なんかでもまあその人のおかげで勝ったわけだからさあーまあまあ、力をお借りしたっていうことで、そうかだから MVP を今読んだ中から実現したいから、これはやっぱ僕二重丸をつけてた、はい、最後の今宮亮さん、密着、ボーイ復活、その舞台裏と、はい、ラストギグスのタンクトップっていう、もう今宮さん一択ですに、じゃあ今宮亮さんに何を歌って、秘密のね、うん、おそらくじゃあもうこのえなんつうんですか、これこれ、なんつうんですか、ウエストバッグか、トートバッグか、バッグ、ね、バッグ系じゃないかなと、おそらく差し上げます、センスの悪いバッグを、センス、ね、センスいいバッグ、あの値段はするけどセンスの悪い、なかなか長持ちにくいバッグをプレゼントと差し上げます、いいな、まあ奥さんのだから高いですよね、高いと思う、まあ、これかっこいいしね、はい、じゃあ今村亮、今村亮さん、今宮亮さんはどう連絡を取ればいいのかな、はい、じゃあ DM 宛てに DM で、そうですね、うん、あの住所と氏名と、ね、DM の公式や DM の公式アカウントとやり取りをしていただいて、はい、まあ、あと前回当たった人ちゃんとくれたらしいんで、うん、住所とか、うん、はいはい、送られましたんでね、はい、お待ちください、はい、おめでとうございます、はい、おめでとうございます、ありがとうございます、どうします、もうこのままじゃないやめられないですよね、やめられない、引き下がれないですよね、うん、じゃ次回のお題考えちゃう、お題そうです、何にしましょう、次回のお題か、難しいんだよね、難しいっすよね、お題、このお題はね比較的書きやすかったというか、三谷さん今何キロですか、え何キロですか、体重、はい、106ぐらいあると思う、三谷さんがさ、うん、70キロぐらいになって、もっとですよ、60まで落としました、60まで落としました、60キロに減量してある映画の撮影に臨みました、はいはいはい、さてその映画のタイトルは、あそれだったらなんですね、さあじゃあ例題を、田中さん60キロまで減量した役作りに臨みました、はい、さあその出演した映画は何ですか、グレートオキサーファーなるほど、なるほど、これはあのバツなんですね、アシバツが、アシがないですね、はいはい、グランブルー的な感じのこう、なんつうのバーって波がね、うん、来そうな、はい、わかりますよ、わかりますよ、はい、イメージはわかった、はい、木村さんお題ください、どうぞ、私グレートずつ映画撮影のために40キロダイエットをしました、さてその映画のタイトルは、ピアノレッスン、おーいいね、おーいいね、非常にっていう感じですよね、そう今のいいっていう感じ、あのピアノレッスン知ってる人は、うん、もう繊細な指のね、うん、非常にっていうような感じで送っていただければと、はい、田中君こういうとこだよね、一緒に旅行行きたくなるこういうとこなの、こういうとこなの、本当にそういうとこなの、そこここが入ったらね、いい人なんだよね、うん、こういう目に遭いたくないからフィリピンに逃げたのね、そう、本当そう、いや、それはお前を信じてるからね、でも優しいよ、木村君も毎回田中のなんか、なんだっけなんて言うんだっけ、あれ田中の組織、NGO か、はい、はい、あれの金集めるときもうカツアゲみたいな勢いで集めてたからね。何でお前いるんだよ。あれ帰ったんじゃない？飲み行く嘘や。飲み行かなきゃいけないですよ。もう嘘っす。嘘なんだろそれ。約束がねえんだろ。ないです。ふざけんなよ。なんで嘘ついたの？そんな。ちょっともういてもいてられなくなったんで。なんで？この場に？はい。メインじゃん、メインアクターじゃん、うん、こんな経験することないですよ、なんで、うん、お前から見た、はい、その俺ら3人って何なの、うん、まあ狂ってんの、
うんって。じゃあこの3人の中で一番常識人って誰、はい、常識、まあ常識あるなって思う人は誰。じゃあお前から見たらそう、じゃあ一人一人の印象でいいですよ、うん、大木さんは印象、昔じゃなくて今よ、今思って、今日、まあ、今日普通にこうやってし、今日っていうか、うん、このまあもう偏屈者、すげえな、へえ、田中の目にはそう見える、そう見える、はい、でキモいやろ見た目は。そこまでじゃないよね。俺なんて言われるか知ってる？あ、初めて会った人。わかんないです。沖さんって本当かっこいいですね。誰に言われるの？毎回言われる。キモいじゃん。毎回言われる。キモいだろ？キモくて偏屈だって。あ、言ってねえじゃん。本人に俺は聞いてんの。田中君に。言えない、言いにくいだろうなと思って。まあ、じゃあ心の声を。偏屈、はい、偏屈っていうのキーワードね。はい。はい、じゃあ見たらですね。でもね、僕の中では割ともう普通な感じの人なんですよ、ね、ほら、フラット、はい、うん、普通のおじさん、良識だよ、俺良識が服を着て歩いてると思ってるもん、この3人の中だと。こういうとこうざいよね。はぁ、良識がモグロ服装着ちゃう。そうそうそう。それでさ、一丁らがさ、ホームランバーガーあ、DMM の、ブログのなんかいいじゃねえかよ、チェックすんなよ。握手した時、はいはいはい、ホームランバーガー、あ、これおきおきになんだ、おきになんだって俺思ったよ。そういうとこ言うなよ。おきになんだ、そうだよ、そうだよ、思っちゃったもん。九州行くのにこれ着てたんだ、やっぱって思ったもん。いやショック、こんな偏屈に言われるの。じゃあ、木村さんは。でも、良識さんは俺じゃねえ。木村さんね、二重人格だと思うんですよね。厳しいな。何と何の二重なの。真面目の時はすっごい真面目で、うん、普通の常識ある人なんですけど、うんうんうん、パンってスイッチが入るとなんかもうすごいなんか接しづらい人になる。ね、なるよね。たまになるよね。たまになるよね。そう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 。で、ズバリ言ってくれた。すげえな、細木和子みたいな、ね、そうか、ずばり言うわよ。ねえ、なるほど、そういう印象なんですね、はい、みんなといる時はあんまり木村さんと一緒にいた、僕はちょっと遠いところにいたいなと思います。みんなとってどういうこと。こういう複数の人といる時は、うん、2人ならいいんだ、はい、で2人で旅行行ってくれ2人で旅行、温泉旅行さ2人なら行けるかもしれないですね、僕は、うん、あ、本当にそうなんだ、はい。でもここになんかマリブとクリとかいるとこ、あ、確かに今俺イメージしたけど2人ならいけるかもしんない、うん、確かに2人なら嫌じゃないかも、うんうん、もう俺の話にしていきましょうか。まあまあ、じゃあ田中も参加してということで、はい、俺最初やったんで、じゃあ田中、好きな番号1から20まで、さっき俺5番って言ったんで、はい、5番以外の番号言ってください。13。明日はここが変わってました。え、ここがロゴ？ロゴ？知らないです。ちょっと見ます。うわあ！なるほど。一木さん、おめでとう。これはいいんですか？そう。うわあ、よかった。いや、全然もう、うん。今すごく良くなりました、ね。全然いいっすね。まあこれと比べる、光る大興奮。すごい。ああ、俺もうこういう書体が好き。で、縁のね、太さもね、ちょうどいい。これはあとは DMM とのバランスだけ、うん、いやおめでとうございます。なんかやっとなんかできたって感じする、ね、これからスタートって感じがする。 DMM パスタのがもう4年経ってにしたっけ、5年経ってにしたっけ、5年目もうすぐ。納得ですか。なんか自分のことのように俺嬉しい。あー、すごいな。あやさん、沖さんがやっぱり言葉の話でしょ。ダサいって言われて、ほら、すげえな影響力。まあまあ前よりはかっこよくなる。素晴らしい。じゃあ俺パチタンさんにもう一個言いたいのは、いまだに、いまだに地方のホールのトイレとかにかかってる下敷きとかポスターに、某ライターさんがもじゃの昔のメガネでアロハ着てっていう顔で、パチプロのブログも更新中っていうなんかキャッチがあるの、うん、パチプロじゃねえしキムさんも文句言えよって思うの。あれえらい昔の写真が使われてるの、あれはもう排除、パチプロじゃないよね。いや、もう排除してほしいんですよ、うん、だけど未だにあるよ。無料で使われてるんですよ、ね、
もはや言う気もねえ。そうか、その話にもう蒸し返されるとまたややこしいからいいや。そうか、そう思い出した今その話を。契約書をしっかり見なかった俺が悪いみたいな。思い出しました、思い出しました。パチプロっていうのは1個、うん、あのまあじゃあ DMM さんのでこう仕事行くじゃないですか、うん、あの木村牛田さんもう好きなくてください、あの写真も大切貸してもらってるんでって言われます。そこに繋がるんだ。汚いなぁ。まあロゴ変わったことは本当に素晴らしいことだと思いました、うん、心から祝福、はい、あのロゴだったらタトゥー増やしてもいい、増やしてもいい、ここ入れてもいい。DMM を貸したら専属って入れてもいい。もうこの際専属どうせならすげえだろ。専属花花 DMM パッシャーそ う, そういいでしょ。それぐらいやりますよ僕は。お前タトゥーとか入ってないの？ないですないです。フィリピンとか多いんじゃないの？あ、もう当たり前ですね。だよね、はい、それみんな何を入れるの？日本だったらこうね、桜とか昔だったらやっぱりそのマリア様みたいな、そういうの入れる、キリスト教系の人が多いんだよ。そうなんだ、そういうの宗教的な意味なの。彼女の名前とかないんだ。そんなないの？ないっすね。へえ。じゃあ、わかりました。1個入れなきゃいけない、うん、ワンポイントでも大きくてもいいですよ、はいはいはい、って言ったら何入れます？あ、花でしょ。俺は花一択っすね、やっぱり。俺ね、野球じゃない。まあそうなるよね。何？肩にボールの達成じゃねえよ。すげえ。こうやってこう、そうだよ、なんかさ、縫い目みたいな。そうだよ、アストロ球団のあざだよ。嘘。そしたらもしかしたら160キロ投げられるの。バットだとね、トリクラみたいな。トリクラみたいな。バットがこんな風になってる。バットじゃないね、ボールだね。へえ、ボール。両方っすか。いやー、どっちかって言ったら右肩だと思う。右肩にボール。でも右ですよね。投げるからね。あ、デッドボールを食らったんじゃないですか。じゃないよ、じゃないよ。あ、違うんですか。速い球が投げれますようにっていう意味で右肩に願いを込めるっていうことで。ピッチ、こう投げる前にこう触るんですけど。触るんだ、ちょっと触るね、ちょっと触るね。なんか、キュッキュッてね。強い男の象徴で虎みたいなの入れてる感じで、まだ速い球を投げたいって言うんで、ボールに。まださ、速い球投げたい。投げたい。投げたい。もう50、アラフィフに近づいてる。投げたいね、投げたいね。すごいっすね。分かんないよ、でも事故った拍子に急に肩良くなるかもしれない。まだそんなこと言ってんの？思う。いや、さすがに冗談だよ、うん、でもゼロではないなと思ってるから、はいはい、じゃあボールっすね。ボールです。神奈川。僕は文字ですかね。文字、デザインよりも。ああ、何、うん、なんて文字？まあ、なんか家族の名前とかそういうことですよ。家族の名前。お前家族いたっけ？いますよ。あ、いや、自分のお父さん、お母さんの。そうです、そうです。ああ、なんか、はい、あの、嫁子供で。そういうこと、そういうこと。どこに入れるんですか？あ、もう、書体、日本語？はい。漢字？漢字。漢字で？お父さんの名前なんて。まさのり。うん。まさのり。どこにまさのりって言うんですか？漢字で、親父の名前をどこに入れるの？まさのりって。あんま聞かないよ、お父さんの名前入れる。うん、まさのり。おふくろ名前は？ちなみ。ちなみってどこに入れるの？ちなみ。その金で何か買ってやれよ、両親に。本気なの、それ。もし入れるとしたら。それぐらい好きなの。まあ、文字がいいかなとは思います。あ、はい、そのデザインよりかは。いや、俺、どうしてもって言われたら、俺自分の名前ですかね。自分の名前、どっちの名前？ペンネーム、ペンネーム。いや、本名。だ、要は、なんですか、ドクターグッズなんですか。あの、はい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 、変わりじゃないですか。木村友則って言えるの？で、で、言えますよ、漢字でちゃんと振り方。みんな人それぞれ、ね、意外と割れるんだなって思って。まあ、やっぱりボールは驚がくでしょ。ボールが一番ダサいと思います、正直。まあまあまあ、俺も思ったよ。縫い目のやつでしょ。縫い目の、なんか赤入れる、ちゃんと縫い目のとこは。縫い目の赤、ね、赤、はいはい、白赤。今そんな臭い試合結構やってるんですか？いや、もうでも年に1回、来週やるから久々に。うん、ナイターリーグを所属してる。年に1回年に1回ですね。明治の草野球で速い球投げたいために入れずに祭りじゃねえんだよ。もうちょいやってる。ナイターリーグ所属してるから試合自体はもっとやってるけど。どれぐらいやってるの？ナイターリーグ8社ぐらいなのかな。でも今年全然出れてないから。なんだよ、なんでそんなに好きな野球が出れてない？
仕事収録とかあるから それを中心に予定を組んだりはしないですか。昔はしてたけどね、うんうんうん、今はしない。うん、やっぱ野球やって肉離れして次の収録行けなかったりするから早い球投げれないじゃん。投げれない投げれない無理もできないしね俺だから一番ムカつくのは、うん、でもまあ別にそれ愚痴で酒を飲むなんて一回もない、うん、あ嫌いなんだっていう、例えばじゃあ奥さんがこの人からって言ったらじゃないですか、うん、いや実は俺もそうなんですよね、あそうなんですかって言ってパッとこの人の番組に出てたりするわけですよ、はあはあ、そう言ってたりとか俺どういう神経なのかよく分かんなくて、はいはいはい、俺は絶対ハイダスは飲み込まないですよ、はあ、はあ、うん、あ、まあ、無理ってなったら、まあまあね、俺はもう二度とないですよ、はあはあ。